伏見信子十10月10日精神不明は日本の女優、歌手。本名は伏見信子。別名は伏見信恵。東京市浅草区小島町出身。同志社女学校高等女学部卒業。父伏見三郎がシンパの俳優で、早くから姉の直江と共に舞台の子役などでシンパの舞台に出演。1926年、姉と帝国キネマに入社。 1927年、姉の伏見直子イコール伏見直江と、坂東つまサブロープロへ移籍し、同年11月、日活大将軍現代劇部に入社。時代劇部へと移り、大地に立つ、小市民に主演。1928年、同志社女学校高校登場学部に入学。4年中学の傍ら、春、または岡江、の主役を務める。1931年、 おあつらいじろきちごで、大河内伝次郎と共演。同年日活を退社。この頃、六大学のスター選手、明治大学の田辺武夫と交際していた。1933年、松竹鎌田に入社。五所平之助監督、19の春主演をきっかけに人気女優に、小津安二郎監督の出来心に、帯名なたと共演し、人気を、 不動のものとする。1934年、東京宝塚劇場を専属に。1935年、新興キネマに姉と共に遺跡。大泉で、稽古戦、暁の霊人に主演。初恋日記の主題歌、花言葉の歌では、歌手、松平明と共演し一世を風靡。後に松平と結婚。1937年、松竹下鴨に入社。 坂東幸太郎、高田・コ吉らチラと共演。1940年退社。1941年から舞台に立ち、その後は楽団を結成して、1947年まで活躍し引退。後に再婚し、飲食店などを経営した。1971年、東京12チャンネルの音楽番組、懐かしの歌声に出演。元夫である、 松平明とのデュエット曲、花言葉の歌や、初恋日記などを披露した。姉の伏見直江とは、1982年に、彼女が亡くなるまで大変仲の良い姉妹であった。ありがとうございます。